か撮っとる？ゴミですだけね。いいっすか。いや、ゴミじゃないです、ガミぜ。あ、ガミって言ったガミね、俺ガミゴミって聞こえた。そこまでヤンキーじゃないですはい、ということで皆さんこんにちは、キアです。ということで今回もね、キアの大冒険やっていきましょう。ということで今回、ゲストをお呼びしました。どうぞ。サトルです。サトルくん。ミカエル。ミカエル。古城です。古城。キアです。ということでね、今日はねこの4人、まあ、地元のメンバーなんですけど、今回の冒険のテーマすごいよね、すごいよ。ということで、今回ね、まあまあちょっとあのストーリーが長くなるんですけど、まあ昨日ドライブ、このメンバーでねドライブ行ってたら、どうしたんですか。え、どうした。どうした。ソーシャルディスタンス。あ、そう。ソーシャルディスタンスということで。めっちゃ近いということでね、まあいやいや近すぎやろ。ディスタンスないや。ディスタンスない。絶対これ叩かれるやつだ、マジで。マジで叩かれるやつ。ということでね、昨日このメンバーで、まあ、夜山からね、ドライブで帰ってきていたら、なんと道路にある動物をね、見つけました。そしてね、この動物がね、まあ引かれちゃってね、まあ、触ったところ、まだ普通触んないけど、触ったところ暖かくて、まだね、まあ、白骨化なんていう、配布腐敗、あ、まだ腐敗がね、始まってないということで、ということでね、今回はね、まあ、今一度も亡くなっている命なのでね、まあ、その後はね、おそらくゴミ収集車が来て、ゴミと一緒にね、まあ、悲しい感じで処分されるんですけど、今回はその命を、感謝していただいて、僕たちね、食べて、食レポしていきたいと思います。それでは本日の食材がこちら。ということでね、今回の、食材がこちらです。じゃん、これ分かる？なんとこちらね、アナグマです。アナグマの、肉でございます。いや、昨日ね、アナグマが亡くなってるのを、見かけて、帰ってね、徹夜で、皮剥いで、肉やって、本当にね、オールしましたね。もう眠いです。眠いです。ということでね、今日は、1匹の足4本取れたんで、食べていこうと思います。ちなみにこういう系の肉は食べたことがないので、面白い動画になるんじゃないかと思っております。テンション高。そして本日、こちらに用意したのが、まあね、いつもの僕の庭から採れたハーブたちと、ニンニクです。ということでね、まあ、こういう獣肉っていうのはものすごく臭いので、今回はね、ハーブと添えて美味しいね、まあ、食べ方を挑戦していこうと思います。では早速火をつけていきましょう。はい、ということでね、早速、肉の処理をしていきましょう。一応このまま焼くんですけど、まあ足はね取っておいた方がいいと思うので、今から切断していきます。はいはい、爪長いね、もやし。はい、ということでね、肉だけに、仕上げました。こう見たらね、なんか結構チキンみたいじゃない、ということで、今からこの肉をシーズニングしていきましょう。その前に毛がつきすぎてるので、この赤ワインで洗いたいんですけど。これ裏、あ、裏、毛がギャンついてるけん。あっ、これ巻きますよ。いいか、パラ。違うぜ、あとで練習する。
よし。あ、美味しそう。はい、ではバターを入れて、ローズマリー、そして、レモンタイムですね、を入れていきます。火力が強いですね。で、ガーリックを入れます。はい、では、シーズニングしたお肉を入れていきたいと思います。うわー、美味しそうな匂いしますね。すごい油すごい、やばい。いいんじゃない。うわ、ギアに匂いしてきた、やばい。はい、次見てください。ものすごくね、こんがり、そっちじゃないこっちね、ということでものすごくこんがり、焼き上がってきました。最後にね、いつものやつやっちゃいたいと思います。いきます。はい、ではね、いい感じに、焼き色と、まあね、シーズニングの味がついたと思うので、今からね、グリルに移して、まあ、ファイヤーのね、煙のスモーキーな味を出して、美味しくやっていこうと思います。投入。おお、めっちゃ香りいいね。あっつ、焼き物ね、おうまっ、うまいね。これ取りましょう、はい、どうぞ。はい、ということでいい感じにね、焼けたので今から、並べていこうと思います。いやー、マジ美味しそう、マジでやばい。なんかね、見た感じ、やけどした。なんかね、見た感じはものすごく硬いんですよね。ということでできました。アナグマのね、まあ、足のローストということで、ちなみに空見てください。夕立があと5分ぐらいで食べるので、あ、それでね、ちなみに空見てください。夕立があと5分ぐらいで来るので、ダッシュで食べようと思います。いただきます。いただきます。はい、ということでね、焼き上がりました。ということでね、昨日、まあ、誰かが引いて、殺してしまった、アナグマ、命をいただこうと思います。では、食べていきましょう。いただきます。いただきます。命に感謝。あ、香りやばい。めっちゃうまそう。ローストチキン、いただきます。うん、歯ごたえがあるね。これの全然焼けてない。大丈夫ですか。あ、うわ、やばい。もう完全に僕、このね、アナグマに対して、言いたいことが一つ。マジで鴨肉にそっくり。もうこれマジ鴨肉よね。
マジか。マジよね。ハモ肉も食べたことないな。食べたことあるぞお前。あれ、うん、なんだ。いやお前もあるぜ多分。クリスマス作ったわ今。作ったっけ。うん。あ作ったね。うん。うわ。で臭みもね何気ないよね。うん。なくなったよね。ねえ、あんなに、まあ、結構臭かったんですけど最初は、全然臭みもなくて食べれるようになってます。はい、ということでね、雨が降ってきましたということでね、まあ、美味しくいただきました。美味しいよね、ゆうくん。うまかうまかということで、うまかいただきました。はい、ということで美味しいということでね、今回も、まあね、面白い食材を食べて調理してみました。皆さんもね、リクエストの面白い食材食べてほしいと思ったら、連絡くださいということで、雨が降ってきたので、See you! See you!